こんばんは。ブラッシュデザインのブラッシュでございます。今日はですね、いろいろ花のシリーズ、お花ですかね、時期的に、桜とか、梅とか桃の花、そして、昨日の配信では、花水木というねお花を描かせていただきましたけれども、今日もですね花を描いていきたいと思います。今日はなんと、桜の中でもですねしだれ桜という感じの桜なんですけれどもね、ちょっとソメイヨシノよりは若干早めに、咲くということで言われているしだれ桜を描いてみたいと思います。どちらかというと今日は花メインというよりはポエムをねメインになるように描いてみたいと思いますね。ちょっとアングル的にこういう感じで、こんな感じかな。こんな感じ。はい、ということで完成。こちら、しだれ桜でございました。今日はね、こんな感じであっさりと、描かせていただきましたけれども、いかがでしょうかね。結構緑の、下の草の色、そして空の青い色の間にあるこのしだれ桜のカラー、結構素敵かなというところで描かせていただきました。今日はしだれ桜でございました。ありがとうございます。ということで、少し、早く終わったということでありまして、今日はね、しだれ桜を、しだれ桜を描かせていただきましたけれども、おまけでちょっと色をね、つけていきたいかと思います。これか。ちょっとね、おまけで色をつけて、よりわかりやすくですね、見えたらいいのかなと。いうところで書いてきますね。しだれ桜に今の状態でも見れますかね。こんな感じでね、綺麗なしだれ桜だなと思って僕も見てますけれども、それではね書いていきたいと思います。プラスでおまけで色をつけていくという感じでいきましょう。どちらかというと緑の感じがですね、ここまで大丈夫かな。緑の感じがねいい感じなので、緑を入れてですね、描いていこうかな。そう、昨日からちょっと気持ち思ってたのが、10分ぐらいでやっぱり描けるぐらいの方が、YouTube 眠くなっちゃうのかなとも思いましてですね、10分ぐらいで描き上がった方がいいなと思ってます。ここ最近20分ぐらいやっぱりかかってしまってるので、それがなんとか10分ぐらいで収まらないかなというところを課題に今日もね取り組んでいきたいと思います。今日の10分というか、今日は30秒ぐらいで今終わりましたけどね、ちょっとこれはおまけで色をね塗っていってるだけでございますね。少しは色をつけた方が雰囲気が出るんじゃないかなと、というところで、これが下の草の部分に当たるのかな。次はお空をね塗ってみたいと思います。お空塗って、今何描いてるんだっていう感じの色合いになっちゃいますけどね、お空を塗っていって、そして最終的に幹を塗って、そしてしだれ桜を最後描くっていう感じでやってみようかなと思ってますね。今そっちの方が、桜がメインに浮かび上がってくるかなと思いまして、そういった描き方でね、やろうかなと思います。最近は花がなんかいいような感じがして、花ばかり描いてるんですけれどもね、皆様はいかがでしょうかね。ペットも結構猫とかですね、人気はありますけれどもね、犬とか猫とか、馬とかは僕が個人的に飼いたりはしますけれども、一番やっぱり猫犬が人気あるのかな。その後やっぱり花とかですね、景色とか夕日とか、
まあ、そんな感じが今ブラッシュが描いてる作品では多い気がしますね。今日はちょっとポエム寄りなので、まあ桜というよりはちょっとこう背景になる色を今入れてる感じなんですけれどもね、どこがしだれ桜だみたいなね、今の段階ではまだまだ程遠い感じがしますかね。最初完成したあのままの方が良かったかもしれないですね。色をつけるよりまだ見えたよってね、今の方が分からなくなってきたみたいな、海の中かみたいなね、青強めでございますけれども、ポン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 ってポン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 、だんだんこう曲がってくるんですよね、紙がね。そう書いてたら、まあでも気にしないと、紙の曲がりは気にしないということで書いていきましょう。まあ水彩画ではないというところもあるので、結構ね塗り重ねるっていうところが難しいところは出てくるんですけれども、まあそんなね、まあなんとなく塗り重ねられたらいいかなぐらいで書いて、まあ上に最後ポエムを書ければなっていう感じになればいいですね。まあ鉛筆も入れられるからこのぐらいにしといて、でしだれ桜入れていきましょうかね。しだれ桜は基本的にピンクっぽい感じ、ピンクっぽいのがピヨヨヨヨンって感じですね。ピヨヨヨヨンっていう感じです。そう、結構あのしだれ系とか、まあなんていうんですかね、まあ富士とかの富士の花とかもそうですけど、しだれ系の花とかは結構綺麗ですよね。まあ、魚で言うと鯉とかもそうですけど、鯉とかだったらヒレナガとかね、ヒレナガ系が綺麗だなと僕は思いますけどね、個人差はもちろんあるんですけれども、まあ、ヒレナガ系の魚とか、まあ、桜とかこういうお花はしだれ系の、感じがなんか綺麗に見えるなと思いますね。重力に逆らわずにそのまま放物線を描いてこう下にね、こうなびく、まあなびくというなんていうんですかね、下にこう垂れ下がるっていうのかな、すごい綺麗だなと思っちゃいますね。まあ描くってなったらその花びら一枚一枚を描くってすごい難しいので、まあこういう技法になってしまうんですけれども、まあでもねいいですね、しだれ桜。まあなんとなくしだれ桜に見えるように描いて最後ポエムを描こうかなと思いますね今日は。まあまあまあ一応見ながらは書いてるんですけれども、まあ時間を10分ぐらいで書き上げようかなというところがあって、ちょっと急いでる感じに見えるかと思いますが、そう見えたら嬉しいなと思いますね。あれなんか急いでるみたいな感じに見える方が、まあ勢いがあって、まあいつの間にか最後まで見てしまったみたいな感じになるのが一番理想ですかね、 YouTube の場合は。なんか、あ、今日はこんな感じかなみたいな、もう早送りでこう見る、感じよりはですね、そんな感じで、あれみたいな、あ、こんな、もう最後まで見ちゃったよみたいな感じになる方が嬉しいかなという感じがします。さあ、ポエム書くと言ったけど、そのスペースがなくなってまいりましたね。なんかプロレスの実況みたいになりましたけど、だんだんなくなってまいりました。ねえ、こんな色はしてないんですけどね、しだれ桜は。こんな梅っぽい色はしてないけど、まあちょっと映えるかなと思って、まあ影青なんですけど、ちょっとこの色も入れさせていただきながら、ちょっとね、お言葉に甘えて入れさせてもらいながら、まあ影のブルーをちょっと足していこうかなという流れで描いていこうかなと思います。しだれ系。しだれ桜でございますね。テーマはしだれ桜でいこうかな。ね、ウォーターフォール桜みたいな感じなのかな。英語に変換するとまたね違いますからね、面白いなと思って。さあ、だいたいこんな感じに見えますかね。そうなんですよね、影の部分がちょっとね暗くなるので、まあブルーで影は落としときながら、濃いめのブルーでね影にしといて、右からこう日が当たってる感じになればいいなというところで書いてますね今。
そして木の方の影も、木の方の影はちょっと変化をつけるためにちょっと暗いっぽいイメージで描いといて、あとで鉛筆で細かいところ行こうかな。はい、まあ大体しだれ桜ってなるとこんな感じの雰囲気になるんですけれども、あとはちょっと鉛筆で影っていうかね、枝の部分もプラスで描いて、ね、しだれ桜倒れないようにね、こうやってついたてがあったりするんですね。ついたてっていうのかな、杖みたいなね、木が倒れない杖みたいな感じになってますね。削っちゃってますけれども、まあなんとなくしだれ桜ですね。こんな感じの雰囲気でございました。今日は、まあ、今はいい時間かな、今10分ぐらいですね、ちょうど。いつも20分ぐらい行きますからね。そう、話しながら行くと、まあ、終わりの時間を決めてやることによってより最後まで見ていただけるんじゃないかなという感じで、今日は書いてみました、しだれ桜でございます。あとはポエムを書きまして、まあ一応完成までね、完成というかおまけの完成ということですね、まで持っていきたいと思います。しだれ桜っぽくなりましたもんね。ちょっと遠目で見たら、近間で見たらこんな感じです。タッチのちょっと粗い感じのタッチがまた勢いっぽくて僕は好きなんですけれども、まあゆっくり細かく描くのもいいんですけれどもね、勢いがある作品っていうのが僕は結構好きでございまして、はい、まあでもその中でも細かく描いてしまうんですけどね、今日は結構勢いを残せたんじゃないかなというところでございます。最後はポエムをね、なんて描こうかな、題名だけ書くっていうの、題名書いてポエム書くっていうパターンもありなんですけれども、まあなんか今日の感じだとこの作品を見て書く、どこに書こうかなと思った場合に、まあしだれ桜っぽい空と緑と桜がはっきり一番出てる ところはここなんですよね。まあ僕が今見た感じですよ。ここがなんか一番綺麗なあのグラデーションというか、でもしだれ桜っぽいのはここなんですけど、あえてここのところにポエムを書いてみようかな、と思いますね。では、今日のポエム、しだれ桜に書かせていただきたいと思います。ほら、結構墨が弾けちゃってますね、今日は。さあ、まあ今日 YouTube が上がらないなっていうところで、お待たせしてしまいましたけれども、今日は遅かったんだなと、忙しかったんだなブラッシュは、みたいな感じでね、思って見ていただけてるんじゃないかなと思います。まあリアルタイムプレミア公開で今見てる方がいらっしゃれば、今日の配信は遅いんじゃないかなみたいな感じでね、思われてるんじゃないかなと思います。ということで、しだれ桜にポエムを書かせていただきます。よろしくお願いいたします。
まあ、いつもとまた違うパターンになったんじゃないかなと思います。今日書かせていただいたポエムは、その時間が喜びに変わるその時までと書かせていただきました。その時間が喜びに変わるその時まで。どこに押そうかな、どこに押そうかな。まあバランス的にはここかなっていうところがあるんですけど、変えましょうね。いつもと違うパターンでいきたいと思いますね。いつもであれば多分ここら辺にポンって押すんでしょうけどね、今日はこっちに押そうかな。ここかな、左上かな。なんか見た感じ、バランスを変えてちょっと落下も変えて押そうかな。まあ、しだれ桜のなんかここの色合いが結構好きだったので、もう文字をこっちに書いてこっちが見えるようにねさせていただいた部分がポカンとこの文字のバランスでこういう感じなんですけど、ここが空いてるところにまあ落款を押した方が閉まるのかなというところで、今日はねここに押したいと思います。ということで、しだれ桜完成でございます。その時間が喜びに変わるその時まで、ということで今日はしだれ桜でございました。いかがでしたでしょうか。なんだかんだで、20分ぐらいになりましたけれどもね、はい、今日はしだれ桜でお別れでございます。なかなか動かない自分を自分で動かすこと、ブラッシュでございました。今日もありがとうございます。まだ一から何かを想像、日々積み重ねる動きそのものが今を生きる力に変わる、それも本能的に動くその一歩が明日につながる大きな一歩だ。日は昇り日々繰り返し動く、鼓動も高鳴り大地も照らす、暗闇の中迷う迷いを抜け記憶をたどる歩く暗がりを刻む時と同じ空間に日々変化する中の B ラッシュを、筆にかける生き様、降りてくることの葉、何事も一から、生きてる間に筆にかける生き様、降りてくることの葉、何事も一から。